どうもどうも。今まで様々な無限開封をやってきたんですけど、今日はマジで無限。全部出す。やります。で、一回開けてみる？今日、8号中。はい。一回ね。早速ここでかますかもしれんけどね。ん？いつもやん。うん。そろそろ引きたいね、ほんまに。洗う方とかもいいけどさ、そろそろ引きたいね。メリーナ。ブン。3回目。はい。さあ。ん？バーナー。ああ。シンプルに良くなかった。何回目や？ 4 回目？はい。4回目？ブラメオ。ブン。ムケムケバッチョバン。5回目。はい。5回目なんか、ほんまにこれ。ん？こんにちは、マリオ。ああ、間違えた。ペドル。今日はでもいいよ。乗ってるよ。おこちゃー！惜しい！まあ、いや、いいけどな、来るな、一回ヒレズが。6回目多分。はい、7かもしれん。そろそろ来んかな、お子ちゃんも来たしな。サリバー。ない！ 7 回目。はい。フッティーズは出てるんやけどな。ブラウンヒル。かぶりないのが一番いいわね。よっしゃ、やるか。はい。とりあえず175ぐらいいくか。ん？ポザル。おう。はい。マジでかぶりないのが一番いい。オートメンティ。作る方にちょっと注ぎすぎて。うん。はい。166。ちょっと最高レートが危うい。ずっと。うん。かぶれるのが一番やで。167は素数でしょうか？はい、素数です。多分。ブラッド。167やだって。ごめん、来なさい。いくぞ。はい。デビッツさん、ビディシースもこれ TOTS 出んのかってか。ああ。一発目ピック。はい。ふん。今日はなんかやったらブラジルが多いな。マルケーニャス。洗うほー。なんでー。ほんまに引けへんなー。数えるとあかんのかもなー。ああ、171。タディッチ。来ないねー。はい。お。なんかあれやなー。S でんくなったなー。やば。はい。今日は何が来るんですか？パックしかり、SBC しかり。デブライネー。そんな戦か？わお。はい。メッシとこうへんね、エンバペもね。あ
2回目。はい。ポンかなー。3回目か。レナとビニー。はい。175。だいぶいいよ。ドリュッシー。ブン。はい。176。アルマダ。カブリラが一番やからね。はい。カブリラがほんまに一番ええんか。ヘッドロイダー。次にフッティーズ来たらちょっと諦めて。ロベカルー。行くぞ。はい。フッティーズ。ブン。はい。100回以内には来てよ。求めすぎかい？ムキムキマッチョマン。はい。はい。ん？ベラ。うん。まだかなー。まだかなぁ。いきます。はい。昨日は良かったのにな、このピックも。結構、いいしねー。はい。やばい、大台が、大台というか、200近づいてきてんぞ。またこの ST の人や。こんなぁ。いきま、はい。まあ。よし、はい。185で一回切り上げるか？決めへい。182。今日20回で、その、この次でちょっと締めるか。今これ今日19回目ね。チェイチェンコー。ムーン。20回目。はい。合計で言うと183回目。同じカードばっかり2回3回出てるからな。悲しい。あ、かぶるのが一番いいからね。かぶりなかったらそれはもう開けんと。ね、出てくれへんね。デビッドさん。アリソンや。もうええってー。今日は、じゃあ、お紅茶ね。構築で爆発回避から構築にして、これか？これやね。おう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 。え？は？来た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 。おいおいおいー、お紅茶。あう。うまい。はい、オッケー。あー、惜しい。あー、惜しい。ねえ、パープル高校の、え、これパープルの曲ちゃうの、マジで。うん、ここがパープルすぎる。あー、惜しい。お、お、うーん。
もったいねえ。なんで、はい、お、ブラウス、マジで？ベンゼマ？ユナイテッド大チャンスやん、マジで。大チャンスやん。メン。187ラビオ、もうほんまもうくれくれよ、焦らんのやー。はい、にしてもでん、マジでこれカウントしてなかったら僕もう気狂ってんちゃうかな。逆に188あらうほぼええってマジで。はい、アルセンニッチ、じゃあ今日一回じゃあちょっともう、もうこんぐらいにしょ、じゃあ1900じゃない、こんぐらいにしといたろうか今日は。じゃあ今日はこんぐらいにしといたろうか。なんか悪いことした？言うてくれや。じゃあなんか損ねるようなことしたんかな、誰かの何かを。マジで2時前最後。はい。おはーはーはー538万8000。高ーねー、ストップ。さすがにびっくりしたな。おう、まあ全部引いたしな。うん、全部引いたから今日はいいか。今日はね、今日はね、ブンデスちゃうか。今日はブンデスちゃうか、マジで。やるんちゃうか今日は。誰や、コーラーや。いい加減コーラー。まあ、この辺はいつも通りで。リンポーン。デイリーやろうよ、その前に。今日で6回目。リンポーン。おー、 44？ なんかサイドバックはあれやな、ダンフリとかカルバハルとかフリンポンとかね。あ、ただでした。うん、まあ、171cm なんでね、マルコス・シュルエンテと同じことさせようと思ったらちょっときついけど、まあ、ドリブルはいかんせんできるしクロスもうまいんで使う人がまあいなくはなさそう。ジャヒーム・ヘッドレイ2部かな。あ、ハダースフィールドや。中山優太と同じとこですね。なんじゃこのリアクションとレースです。80？ 発売日か、おい。よーし。あ、これ控えめか。いや、でもフィジカル85怖いけどなぁ。あー、でもまあまあまあ。あ、今でよかったね。触った瞬間に収まったん。うん。
ようやくディレクターさん、リンポン。え？リンポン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 ？入り方良かった。まあでもこれを使いこなせないのはもう僕のせいなんで、きっと。なんで怪我してんねん。むずいこのカード。いや毎回ドリブルしながら考えなあかんのがめんどくさいねんな。めっちゃ良かった今。決めてや。よーし、さすが。やっぱこういう時は見届けるに限りますわな。うん、こういう時は続いてください。僕に、お、デヨングいいや、いいのにかぶり。まあ、まあそういうこともありますよね。はい。まあでも、これ誰これ、クラフェンベルフ。ムッツベンゼマかぶりだそうです。見届けよう。ベンゼマ3枚目召喚の瞬間を。まあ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 。やっぱピックっていいな。おもろいな、ピック見てて。さぞ丁寧にさばいていらっしゃるんでしょう。サンバ！幸運を運ぶ男サンバも来てます。つまりそういうこと待ったなし。うん。さあ、緑、青と来て、また、青。最後は、ピンクで、232かな。あれー？なんだ？まあ冷凍高いからやっぱピックやで。バルベルテ、こっから出たら僕の190回って何だったんだろうみたいなところもあるよ。でも案外、うん、見届け人どうぞ。うん、まあまあ2個あるから、2個あるからね、どうぞ。ん？ん？お、サンバ！やっぱまだちょっとサン、やっぱサンバもね、うん、もう今もう S かどうかだけ見てたから、ちょっとこれからはあれするわ、これからはシンゴと同じような見方をしていきたいと思います。はい。